開発したよ。システムって、うん。はいはいはい。いやもうモーニングコールね。今まではいなかった、そういうシステムかね。いなかった。さすがにめんどくさいなと思ってたの。俺にモーニングコールするやつって。うん、なぜかっつうと、はい、これ前も話したかもしんないけど、これは理不尽な俺は怒り方するんやん。自分の中で分かってんだよ。うん、だって朝じゃあ、ね、9時に明日じゃあ電話しますっていう、うん。例えば10時入りだったら9時に、まずモーニングコールが来るわけね。うん、はい。それで、モーニングコールがこう来て、はーいって俺が出て、うん。10時にどこどこ入りです。もう来てください。はーいっつって切るでしょ。うん。そのはーいの一言で、こいつまた寝る中、起きた中を判断してほしい。おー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 、はいはい、そこのね。向こうがね。向こうで判断してほしいわけ。あ、やばい、こいつやばいと。そうそう。二度寝するような、はい、はい。はい、だったら、やっぱ5分後か10分後しなきゃいけないわけ。はい。で、ちゃんとそれは根本ね。うん。根本はもう完璧よ。まあ、うちのチーフの前で。チーフね。うん、もう、はーい、つったら、絶対にかかってくる。うん。でも俺が、はーいって言うと、もうかかってこない。うんはあ、もうやっぱそこはもう10年以上もやっぱそこはやってるから。そう、大丈夫。で、ちょっとわかんない時はやっぱかけてんだけど、もう俺は起きたらすぐシャワー浴びるから。うん、で、シャワー浴びると一回着信が入ってる感じ。うん。着信が入ってて出ないってことはシャワーだなと思ってるからもうかかってこないでしょ。うん。っていうこう、パターンが。なるほど。で、もう何回もあるわけ。俺もあーいって言って切って、またあーいって、うん、ほんと最大3回ぐらいあるわけ。うん、根元とか、はいはい、あと他のやつも。やっぱ間違い時もあるわけだ、そこは。そう。で、うん、前の力丸は、俺が、確実にもう一回寝るよっていう範囲なのに、かけてこないで俺が遅刻して俺が切れたことがある。どうして俺が寝ることが分かってないんだって。もう一度、確実にもう一度寝るよっていう愛をしてるの。そうしてる。それ言えないじゃん、もう。理不尽で。俺は絶対寝るよっていう。理不尽だろ、それ。絶対寝るよ、愛っていう。理不尽だ。やつなんだよ。だから、うん、いいと、力丸、うん。これは本当に今から言うことは、俺は自分で理不尽なこと言ってるのは分かってるよ。うんうん、でちゃんと前置きするよ。うん、怒るときに、うん。ただ俺、寝るじゃん、絶対。あの感じ。どうして諦めて勝手に起きたと思って電話やめんのって。なるじゃない、うん、なる。でもさ、それさ、すげえめんどくさいじゃん。うん、あ、向こうからさ、めんどくさいよ。向こうだってさ、同じ時間なんだから、はい、一致したくもあるだろうし。忙しいね。ねえ、まあね、朝忙しい時に、5分だ10分間、また俺に電話するのめんどくさいだろうな、と、うん、だと思ってるよ。うん、思ってるね。うん。そう、そこで、はい、その、うん。橋本、ラストサマー。ね、今回、この年の4月っていうか3月ぐらいから来てる人ね。そうそう。うん、これ、まあ、昼とか、はい、そういう時になんだけどさ、昼でも一応モーニングコールが来るわけ。ちゃんと。うん、でも起きてることも多いじゃん。まあまあ、はい。うん。めんどくさいじゃない。うん。確認。はい。これやっぱ現代の、まあ、ツールでしょうね。うん。LINE。お、LINE で来ました。LINE で、はい、例えば、13時。今日13時どこどこ入りです。はい。大丈夫ですかって来るわけ。うん。そうするとさ、俺起きてたら既読になるじゃん。うん。そしたらかけてこないの。おー、なるほど。確かに LINE ってさ、今までにない既読っていう。既読がずるいね、確かに、ね。メールにも今までなかった。うん、確かに既読になるってことは俺起きてるよね。そうですね。でも二度寝しない既読でも。いや、それだと起きないから。LINE の、あれだ音でうん。あー。でも LINE を気づいてみるってことは。まあまあ、そっか。はい、LINE はそうだね。うん。LINE ってもう一回ぐらいしかならないの一回、二回うん。でもまあ起きないのは絶対。起きないね。うん。電話じゃない限り。うん。で、既読。ただ朝はするって言ったそれを今日言ったの。お前すごいシステム発明したなと。うん。いや、朝はしますけど、昼過ぎ以降の時は、まあ、起きてることも多いので、それでいいかなと思いましたって入ってさ、まださ、何ヶ月のやつがさ。まあまあ、すぐそこに気づくっていうか、そこいうね、うん。合理的なことを考えたね。合理的なことをさ、確かにそうだ。うん、今までいなかったね。いなかった。こんなやつは。うん。お、じゃあできるマネージャー？いや、そう、もしかすると、合理的なことを考えたのはすごいと思うんだよね。確かに、うん。そうね。この間も珍しいことだ、今までなかったんだけどさ、うん、愛車遍歴の、うん、収録があって、うんうん、で、なんか俺外でさ、日向ぼっこしてるの好きなのね、うん、この季節。ああ。だいたいこう、お昼休憩があってさ、うんうん、お弁当食べて、うん、で、残りの30分ぐらい、うん、日向ぼっこしてるの、ベンチで。うんうんうんあの、スタッフさんと一緒に。うんうん、で、そしたらね、橋本がね、うん、最初、
なんかそこにいたんだよ。うん、で、なんか矢作さんとこ行ってきます、なんつって、うんうん、そっから離れたの。うん、で、そしたらすぐ戻ってきて。うん、で、結構そこのね、俺が、そのベンチ座ってるとこと楽屋が遠いの。うん、うん。まあ歩いて。遠いね。2、3分それだよね。結構な距離なのよ。でも、すぐ戻ってきて、うん、俺のその、そのベンチの横にあるテーブルに、うん、携帯電話してた、俺の。ほうん。で、なんだよ、これ。つったら、うん、いや、始まるまで30分あるんで、あの、携帯さ、寂しいだろうと思って。お兄さん寂しくなると思うから、携帯持ってきましたって。現代人かつって。ああ。そんな30分でいらないよ。ああ、なるほど。俺何も言ってないのに、そういうのなんか、持ってくんだよね、携帯電話。いいですね、うん。なるほど。そう、だからそれも今までいなかったからさ、そこまで気回るやつっていないじゃん。確かに。30分空いてから携帯だ、みたいな。まあ、すごいなってちょっと思ったけど、そこでは。うん。なるほどね。すごいんじゃないですか。ねえ。すげえやつなのか、じゃあ。すごいのかもしんないよ。うん、ラジオネーム、コウスケ。おい、ハギ。うん。声多いよね。そうだ、だから何を聞きましたよ。いや、声多いんだよ。毎回さ。俺がなんか言うと、おい、そこの中リスナーどうなってんだよ。必ず見学に、おい、ハギって来るけどさ。必ず、おい、ハギだからね。必ず、おい、ハギなんだよ。おい、ハギ、うん、王様かよ。俺は理不尽なことを言ってんのが分かってる。といえば、何言ってもいいと思うなよ。そもそもなんだよ。その発明。普通だよ。つうか、それを発明したのはラストサマーじゃねえよ。LINE だよ。そりゃそうだ。そりゃそうだな。そりゃそうだ。確かにさ、うん、はい、その、ラストサマーよりも LINE がすごいっていう。うん、ただ、だから、うん、まあ、そう、もちろんそれは、そうだよ。そうなんだよ。うん、なんだけど、こう、行ったらさ、うん、は、初めて入った子だよ。うん、で、まだ社会人になりたてで今日5月だよ。うん、その子が、うん、まあ、自分で言うのもあれですけど、うん、大先輩芸人だよね。うん、大先輩芸人よ。に、うん、入ってまだ数ヶ月では、うん、この LINE のこれで良くないですかっていう、うん。そうよ。それを勝負してきた感じ。それ、なんだよね、評価はね。そこなんだよね。で、それが、うん、いや、こっちがさ、いや、お前、そん、ね、この人がそんな甘くないぞと、うん。そんなお前合理的なことで済むと思うなよっていうような意見だったら、多分違うんだけど、俺が、うん、もう確かに、そうだよなと思っちゃったわけじゃん。そうそうそう。そこなんだ。そこなんだよ。そうなんだよ。うん。うん、今までだってさ、マネージャーがさ、うん、まあ、10年以上それやってきたことをさ、うん、新人がいきなりそれを変えてきたってことだもんね。そんなさ、ありえないよ、その度胸。ありえないよね。ね、これでよくないですか、ね、まあ、そうそう。さ、同じこと やっていくんじゃん。ちょっと、自分の中でさ、ちょっとおかしいなと思っても、やっぱそれが伝統だったら、うん、そう。ずっとそれやっていくじゃん、普通の子だったら。それをちゃんと変えて、相手に納得させるって、これは。すごいよ。なかなかだよ。なかなかの、やっと来ましたね、そういえばね。いいよ、うん。で、LINE つながりでね、うん、一個メール来てんの。はい。うん。氷川台のクソメンです。うん。で、地元だね、ちょっと俺たちの近くだね。氷川台、あ、氷川台か。氷川台じゃないの？ああ、そうだ、地元だ、地元。カンナラのね、うん。うん、小木さん、八木さん。はい。小手さん、こんばんは。いつも楽しく拝聴させていただいてます。はい、最近友人の間で、概念くんが流行ってます。うん。前々回の放送で、概念くんのスタンプについてチラッとお話をされてたかと思うのですが、うん、概念くんの LINE スタンプ欲しいなと思って作ってみました、うん。配信などしていただけたら嬉しいです。うん、ということで来てる。うん。おー。概念くんと本能くんの、スタンプいっぱい。すげえ。絶望、不安、怒り、腰痛とか。おー。何？いい絵じゃない。いや、いい絵だよね。センスいいよ。センス。この俺らの。概念くん。